Halo coy, kembali lagi di channel Suha Editor. Oke, sebelum lanjut ke videonya, alangkah baiknya kalian klik tombol subscribe, like, share, and comment. Oke, kita langsung saja ke videonya. We're supposed to be forever. いいですよ。ここではなんですから、そちらの空き教室をお借りしましょうか。私、久世君と一緒に会長選に立候補することにしたわ。昨日、正親くんの口から伺いましたから。そう。それだけでしょうか。謝るつもりはないわ。ただ、自分の口ではっきりと言っておきたかっただけ。そういうことですか。ええ、何も謝る必要はございませんよ。そこに私が文句をつけるつもりはありませんし。私を選んでもらえなかったことは残念ですけどね。スオさんは久世君のこと、愛していますよ。この世の誰よりも、誰よりも。お母様よりもお父様よりも、私は正親くんのことを愛しています。アリサさんはどうですか？アリサさんは正親くんのことをどう思ってらっしゃるのですか？久世君は友達よ。すごく大切な、そういうのは。私は愛していると申し上げたのです。Makasih buat kalian yang sudah nonton sampai habis. Bye bye.